自業自得、一夜で 1.4 兆円が飛んだ韓国と日本の決定的な差。かつて世界トップ級の輸送能力を誇った韓国の阪神海運、日本の川崎汽船と提携し、順調に業績を伸ばしてきていたが、2008年の9月、リーマンショックで経済はすさぼろ、川崎汽船は無謀な投資は一切せず、資産の売却や運航規模の縮小など、徹底した守りの経営に転換。一方、阪神海運は、景気はすぐ回復すると見込んで高値で船を借り続けるという。大勝負に出た。その結果、韓国側の予想は完全に外れて、世界の物流は激安競争が過熱。阪神海運は運べば運ぶほど赤字で経営は火の車。それでも、自転車操業でなんとか8年間やりくりしていたが、ついに経営破綻。一夜にして 1.4 兆円分の貨物が港に放置され、コヒーキ筋のサムスンや LG は、ふざけるな、輸出停止で食らった損害を保証しろ。と泥沼裁判に発展。韓国政府が公的資金の投入を検討するも、借金多すぎてやっぱ無理。資産を利払ってなんとか頑張ってね。と切り捨てた。その後黒字へ V 字回復させた川崎汽船と責任のなすりつけ合いで泥船を漕ぎ続けた阪神海運の差は大きすぎたようだ。